ガンダム形式番号 RX78 地球連邦軍初のモビルスーツ開発計画 V 作戦の中核をなす機体です。ビーム兵器を携帯し格闘戦が可能な高機動汎用モビルスーツとなっています。ガンタンク形式番号 RX75 地球連邦軍初のモビルスーツ開発計画 V 作戦において設計された長距離支援型モビルスーツです。足はなくキャタピラで走行するのが特徴です。ガンキャノン形式番号RX77 地球連邦軍初のモビルスーツ開発計画 V 作戦において設計された中距離支援型モビルスーツです。機動性は劣りますが重装甲を誇りシールドを必要としません。ジム形式番号 RGM79ガンダムの実戦データをもとに開発された量産型モビルスーツです。汎用性と生産性に優れ様々なバリエーションが開発されています。ジムスナイパー2形式番号 RGM79SP 熟練パイロット用に装甲と推力を強化したジムのカスタム機です。センサー系を充実させその名の示す通りスナイピングに特化しています。陸戦型ガンダム形式番号 RX79G 地上専用の先行量産型ガンダムです。量産化にあたりコアブロックシステムは排除されていますが地上戦という運用目的上実弾系武装が充実しています。ブルーディスティニー1号機形式番号 RX79BD1 対ニュータイプ用 OS エグザムを搭載した実験機です。高性能ではありますがエグザムシステムには謎である点が多く運用には注意が必要です。ガンダムアレックス形式番号 RX78NT1 アムロ霊障位専用機として開発されたガンダムです。前転周囲モニターマグネットコーティングといった数々の最新技術が導入されています。ザクワン形式番号 MS-05 記念すべき人類史上初の実戦型モビルスーツです。ザク2の開発により主力機のザクソ譲りましたが後方部隊や補給部隊で現在も使用され続けています。ザク2形式番号 MS-06 戦争初期から我が軍の主力汎用モビルスーツとして活躍しています。数多くの武装と機体バリエーションを持つジオンの象徴ともいえる傑作機です。シャア専用ザク形式番号 MS-06S ザク2の推力を 30% 向上させたカスタムタイプとなっています。赤い彗星の異名で知られるシャア・アズナブル少佐の愛機として有名です。ガルマ専用ザク形式番号
MS-06FS。 ザク 2F 型をガルマザビ大佐専用にチューンアップした特別機です。頭部に4連装40ミリバルカンを装備しているのが最大の特徴といえます。グフ。形式番号 MS-07B。 地上戦闘を目的として開発されたザク2の後継機です。ヒートロッド、ヒートサーベルといった格闘専用の武器を多数装備しています。ドム。形式番号 MS-09。 陸戦用の量産モビルスーツです。重装甲を誇り、ホバリングによる高速移動を可能としています。現時点での主力機といえる存在です。ゴック。形式番号 MSM-03。 水陸両用で高水圧に耐える重装甲の機体です。我が軍初のメガ粒子砲を装備したモビルスーツでもあります。ズコック。形式番号 MSM-07。 陸上での運動性に優れた水陸両用モビルスーツです。腕部に格闘用クロウとメガ粒子砲を装備し、機体バランスに優れています。シャア専用ズコック。形式番号 MSM-07S。 主に機動性を強化したズコックのカスタムタイプです。赤い彗星ことシャア・アズナブル大佐がジャブロー潜入時に使用した機体として知られています。アッガイ。形式番号 MSM-04。 ザク2と共通パーツを用いており、生産性と整備性を高めた水陸両用モビルスーツです。高いステルス性能を持っています。ゾック。形式番号 MSM-10。 水陸両用モビルスーツです。高火力ですが、陸上での移動力はやや劣ります。通常より大型で、どちらかというとモビルアーマー的要素が強い機体ですね。ハイゴック。形式番号 MSM-03C。 ゴックの全面回収型です。航行形態の改善とジェットパック装備により、水中速度、航行距離を向上させています。ケンプファー。形式番号 MS-18E。 試作型強襲用モビルスーツです。大出力のスラスター、数多くの専用武装を持つ高性能機として開発されました。